美味しいと健康的は両立できる我慢しない食生活のヒントをここから。グレースケールカフェへようこそ。今回は美味しさそのままに低脂質で高タンパクな至高のヘルシーヒレカツ丼をご紹介します。食物繊維もたっぷり含まれているので、ダイエット中やトレーニング後でもがっつりと楽しめる一杯です。詳しいレシピや材料は概要欄にも掲載しています。ぜひ参考にしてみてください。今回の主役は高野豆腐とオートミールです。高野豆腐は植物性タンパク質やカルシウム、鉄分が凝縮された栄養の宝庫でありながら、驚くほどお肉と馴染んで満足感をしっかり底上げしてくれます。そしてオートミールは不足しがちな食物繊維やミネラルをたっぷり摂ることができ、砕かずそのまま衣に使うとザクザクとした力強い食感が楽しめます。まずはご飯を炊いていきます。お米に白滝を混ぜてボリュームを出し、低カロリーにします。お米は研いで一度ざるにあげておきます。白滝は熱湯で 2,3 分下茹でしてから、お米と同じくらいの大きさに細かく刻んでから水を切っておきましょう。下茹ですることで白滝特有の臭みをしっかり取ることができます。次は炊飯器にお米と水を入れていきます。白滝から水分が出るので、水は少し少なめにするのがコツ。今回は 1.5 合の目盛りより5ミリほど下まで入れていきます。最後に細かくした白滝を表面に広げて乗せたら、あとは炊飯するだけ。ご飯に白滝を混ぜることで満足感はそのままに、カロリー、炭水化物を 20% 以上カット。さらに豊富な食物繊維が糖質の吸収を穏やかにサポートしてくれます。ご飯を炊いている間にメインのヒレカツを作っていきましょう。まずはヒレカツの下準備から。沸騰したお湯に鰹節を入れて出汁を取り、冷ましておきましょう。出汁の取り方は炊き込みご飯の動画にありますので、気になる方はぜひチェックしてみてください。次に高野豆腐を戻していきます。40度くらいのお湯に浸して芯まで柔らかくなったら、両手で挟んで優しく絞ります。押し洗いを繰り返すことで、高野豆腐ならではの臭みが消え、ボリュームと満足感をプラスすることができますよ。最後にしっかり絞って完成です。ここからノンフライで仕上げる特製ヒレカツを作っていきます。まず高野豆腐を3等分に薄くスライスします。豚ヒレ肉も3等分に切り分けたら、ラップをかぶせて綿棒などで叩き伸ばしていきましょう。高野豆腐をしっかり包み込めるくらいの広さまで中心から外側へ伸ばすのがポイントです。伸ばしたお肉で高野豆腐を包み、両手で軽く押さえて形を整えたら、塩コショウで下味をつけます。衣は溶き卵にくぐらせてからオートミールをまとわせます。今回調理に使用するのはノンフライヤー。200度で予熱後、タイマーを8分に設定するだけ。面倒な油の管理も不要で、ほったらかしでもジューシーにカリッとしたヒレカツが仕上がりました。仕上げに卵で閉じていきましょう。親子鍋に鰹だし、調味料、薄切りにした玉ねぎを入れ、まずは中火で1分。そこに先ほどのヒレカツを加え、さらに1分煮込んで旨味を染み込ませます。ここでポイント。先に衣で余った卵を回し入れて蓋をし20秒。続けてもう1個分の溶き卵を入れ、さらに20秒煮ます。こうして2段階に分けることで残り卵も無駄なく活用でき、見た目も理想的なヒレカツに仕上がります。あとは白滝ご飯の上に盛り付ければ完成。お好みで三つ葉やネギを散らして熱々のうちに召し上がれ。それでは一般的なカツ丼と比べた栄養スコアを見てみましょう。まずカロリーは約924キロカロリーから約638キロカロリーへ、およそ 31% もカットできました。これはご飯を白滝ご飯に置き換え、さらにお肉を油で揚げずにノンフライで仕上げたことがカロリーダウンのポイントです。さらに脂質は 51% カット。しっかりとした食べ応えはそのままに、驚くほど軽やかでヘルシーです。
一方のタンパク質は 31% アップし、ダイエット中やトレーニング後でもがっつり楽しめる一杯になりました。そして見落としがちなのが塩分と糖質。今回の特製ヒレカツ丼は、かつおだしの旨味を贅沢に効かせることで、満足感はそのままに、塩分を約 31% カット。さらに白炊きご飯で糖質も賢く抑えました。これなら我慢も罪悪感もなく、安心して美味しい丼を楽しむことができますね。このチャンネルでは、これからもあなたの食生活にそっと寄り添えるようなレシピをお届けしていきます。今回のレシピを試してみたいと思っていただけたら、チャンネル登録と高評価で応援してもらえると嬉しいです。それではまた次回のレシピでお会いしましょう。